吉宗評判記暴れん坊将軍。一番組の肝入り名主か。はい、宗兵衛でございますが、あなた様は。当時の江戸は民政長官に相当する町奉行こそいたものの、行政の実際は知事に相当する町土司より区長に相当する町名主などの町人の手に委ねられ、一種の自治制をとっていた。町名主は全部で263人おり、一番より17番までの名主組合を作り、各々組合長にあたる肝入り名主を置き、お触れの伝達や租税の徴収、土地家屋売買の手続き、訴訟などを扱い、御政道と庶民生活の接点となっていた。町人とはいえ、政の末端を担うのが町名主。宗兵衛主、捨ててはおけんぞ。越前殿、下手人の手がかりは。一刀のもとに致命傷を与えておりますゆえ、相当腕の立つ武士らしゅうございます。それに財布がなくなっておりますので、辻斬り物取りの仕業とも思われます。神田日本橋の発展に力を尽くした功労者だというのに、痛ましいことじゃ。忠相、何としても下手人を挙げてくれよ。は。陰ながら証拠に行こう。半蔵、お園。はい。庄兵衛名主さんには火消しっていうお役目の面だけじゃなくて、いろんなことで散々お世話になったんだよ。穏やかないい人だったのに、こんなことになるなんて。で、おかみさん、話って何です？え？やだな、話があるから俺たち集めたんじゃねえんですかい？あ、そうそう。仇討ちでもしようってんですかい、庄兵衛さんの。おかみさん、喧嘩ですか？だったら支度をしなきゃ。慌てるんじゃないよ。お葬式だよ。葬式って庄兵衛さんの？そうだよ。頭は今旅に出て留守だけども、お葬式だけは恵みの手で粗相のないように仕切らなきゃ世間様の笑い者になるんだよ。いいね、しっかり頼んだよ。へいへい。ご苦労さまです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 。この度はすっかりお世話になってしまいましたね。とんでもない、行き届きませんで。名主さん、この人うちの居候で徳田新之助さんです。柳原の名主清次郎です。これは女房のお玉です。徳田新之助です。庄兵衛さんには後継ぎがいないそうですが、肝入りの後任はどうなるんです？確か一番組には町奉行所の申し付けを最初に受け取り、他の名主組合に流すという大切な役目があったはず。はい。
そのためにも一日も早く肝入りを決めなくてはならないんですが。お父っつぁん。ご苦労様です。お玉さんのお父っつぁんで両国の町名主をやってる助太夫さんだよ。ほう、なかなかのやり手らしいな。庄兵衛さんが後駒になるんじゃないかってもっぱらの噂だよ。清次郎、やっぱりやるか。もちろんだよな。このままでは助太夫さんが昇格するに決まっている。うん、これ以上の機会はない。今日の寄り合いで話すつもりだ。そうか、いよいよやるか。力を貸してくれ。ああ、何か気になることでもあるんですか。はい、実は肝煎さんを選ぶ寄り合いでうちの人が何かをやるらしいんです。何かを。よくわからないんですが、名主さんたちの寄り合いで町役人のやり方を手直しするとか言ってるのを聞いてしまったもので。手直し？手直しするって大変なことなんでしょ。この一番組はただの名主組合ではありません。江戸のすべての町名主を引っ張っていかねばならない大切な立場にあります。それゆえ後任の肝煎はそれにふさわしい人物でなければならない。その点を十分考慮した上、引き垂れに従い肝煎の指名を行います。両国の助太夫さんを肝煎に指名します。助太夫さんは長らく庄兵衛さんの補佐を務めてきました。というよりこの数年高齢の庄兵衛さんに代わって一番組を動かしてきたのです。経験、人望、年功、序列すべてでこれ以上の人物は望めません。助太夫さん、ご苦労ですがお願いします。過分なお言葉恐れ入ります。私には二の重いお役目ですが、お年寄りのご指名たればご辞退もできますまい。微力ながら皆さんのお力添えをいただいて務めさせていただきます。お待ちください。お前さんは確か柳原の清次郎です。何か依存でも終わりかね。いえ、依存というわけではありません。助太夫さんがふさわしくないというのでもありません。ただ一番組十五人の名主の気持ちをより公平にまとめるためには入れ札で肝煎を決めてはどうかと思うのですが。入れ札。いや、そりゃいかん。そんな突飛なことができるもんか。いや、意外か。お言葉ですが、上方ではこの方法が取られたことがあると聞いております。その話は私も聞いている。しかしどうですかね、助太夫さん。まあ皆さんがそうしろとおっしゃるならやってみてもいいでしょうが、私とおかみがそんなことをお許しになりますかね。肝煎を入れ札で。面白いな。一番組より許可を求めてまいりましたが、いかがいたしましょう。ああ、また突拍子もないことを考えるものじゃな。なぜそんな厄介なことをするのじゃろう。許可願いにはより公平を期するためとしか書かれてありませんが、どうやら清次郎以下若手の名主たちが入れ札を主張したようです。清次郎が。そうか、お玉が言っていたのはこのことか。何も知らぬ若造が何を言い出すことやら。町名主は世襲、肝煎は年功序列に従い、町年寄りが指名するのはしきたりじゃと申すのに。越前殿、そのようなこと許可してはなりませんぞ。待てじい、きっと何か事情があるのだ。忠相、清次郎とその仲間たちを呼んで話を聞いてみよう。あんな許可願いを出してまさかお咎めを受けるんじゃないでしょうね。心配いらないよ。大岡さんは我々の考えをもっともだと思ってくださったからこそ
お話を聞いてくださるんだ。そうだとも。今日こそ言いたいことは全部言ってこよう。清次郎、何を喋りに行くのか知らんが、お上のお怒りを買って他の名の主に迷惑をかけるようなことだけは慎まなくてはいけないよ。分かっています。世間の裏表も知らんひよっ子どもが困ったもんですな。奴ら自分が肝入りになりたいんですよ、きっと。逆立ちしたって務まりゃしないのに。お父さん、ごめんなさい。私一生懸命止めたんだけど。ああ、心配ない心配ない。おかみがあんな若い連中のたわごとに耳をおかしになるはずがない。心配はないよ。清次郎、肝入りを入れ札で選びたいという誠の理由は何だ。より公平を期したいなどというのは表向きであろう。ご明察恐れ入ります。やはりな。遠慮はいらん。腹の内を思うまま話してみろ。はい。私たちはまだ名主になって2、3年の若輩でございますが、今の跳躍のあり方に我慢がなりません。腐りきっています。ほう。亡くなった庄兵衛さんが高齢のため仕事を任せっきりなのをいいことに、ほとんどの跳躍が代理や下役に仕事を押し付け、自分たちは権力を振り回すことしか考えていないのです。それもお奉行様、我々若い者を失勢すべき年配の者がそうなんです。今度の上様はことのほか下々のことにお心をお配りだそうですが、今のままではせっかくの上様のお心も跳躍のところで歪められてしまいます。それでいいのでしょうか。なるほど。お前たちそれを今まで黙って見てきたのか。とんでもありません。何度よどみを一新しようと訴えたか分かりません。しかし年寄りたちに潰されたのか。残念ながら大岡様、入れ札の許可をお願いいたしましたのは苦肉の策なのです。入れ札で誰が肝入りになるか分かりません。しかし腐れ切ったよどみに石を投げ込むことにはなるのです。お願いでございます。どうか入れ札をお許しください。お願いいたします。お願いいたします。分かった。検討の上追って沙汰いたす。下がってよいぞ。おかみさん、おかみさん。肝入り選びの入れ札はお許しだったんですよ。本当かい。ええ、それはえらいことになったね。いや、あれはなかなかいい方法です。いや、私はとてつもないこと考え出したってびっくりしてたんだよ。けどよ、近頃の跳躍は袖の下取ることばっかり考えてるそうだから、ほでもしねえと目が覚めねえかもしれねえな。任別の手続き一つするにも一生持っていかなきゃならないんだってな。ねえ新さん、もし入れ札で清次郎さんが肝入りになったとしたら世の中変わるの？決まってるじゃないか。おまっちゃん、まあ世の中は変わるってところまではいかないが、少しは暮らしが良くなることは確かだ。じゃあどうでも勝ってもらわなきゃいけませんね。おい、みんなで応援に繰り出すか。よし、行きましょう。行こう。俺も励ましに行こう。徳田さん、清次郎さん、一歩前進だな。はい、我々の気持ちをお上は分かってくださったんです。恵みの衆、私たちの代表として清次郎を入れ札に出すことにしました。どうか応援してやってください。お願いします。ああ、任せてな。頑張ってください。清次郎さん、頑張ってくれよ、頑張ってくれよ。さあ、えらいことになりましたな。ああ、まさか入れ札が許可になるとは。大岡越前め、余計なことをしてくれるわ。これからも江戸の町はますます大きくなる。わしも普請奉行としての立場上、町並みや道路、橋などの整備に
無関心でおられん。そういう大切な仕事を若造に任せねばならなくなってみろ。一体どうなる。岩谷様、ご懸念には及びません。入れ札がやりたければ立派に相手になってやろうではありませんか。あんな奴に負ける私ではありません。勝算があるのか。はい、15人の名主のうち8人が私に札を入れればいいのです。うん。したが清次郎と申す若造、お主の娘婿だそうだな。いいのか、ほっといて。そうですな、一度釘を刺しておきますか。それは入れ札に出るなということですか。いやいや、出たければ出るがいい。しかしな、お前はわしの娘婿だ。いずれはわしの後を継いで肝煎りにもなれる身なんだよ。世間では言っている、助太夫はいい後継ぎを持ったとね。わしもそのつもりでお前には目をかけてきた。それを忘れちゃいないか。待ってください。私はそんなつもりでお玉を嫁にしたのではありません。おう、惚れたと言いたいのか。そうです。世間はそうは見んぞ。世間の目などどうでも構いません。入れ札に出るのも自分のためではありません。裏店やお助け親にはお上の助けを待ちかねている人たちがたくさんいるんです。わしとて気の毒な人を見捨ててはいない。お上に掛け合ってる。いずれは良くなる。いずれではダメなんです。今日の米がいるんです。清次郎、ではどうあってもお前はわしに盾をつくのか。そんな気はありません。私は貧しい人を助けたいだけです。それが盾つくことになるんだ。どうしてですか。町名主は上から町人を押さえつけるものではないはずです。町人のために尽くすのが町名主の務めです。いい、この分からずやめ。やめて、お願いだからやめてちょうだい。親子で争うなんて嫌よ。もうそっか、入れ札なんかやめるわけにいかないの。言い出したのは清次郎だぞ。お前さん。帰る。お父っつぁん。お玉、もう少し物分かりのいい男だと思って嫁にやったが見損なった。すぐ家へ帰ってください。徹底的に叩いてあるから巻き添えにならないうちに里に帰るんだ。いいね。お父っつぁん。お願いして、お父っつぁん謝って。お願い。じゃあ入れ札に出るのだけはやめて。それはできない。こんなことになるなんて俺だって嫌だよ。しかし町名主本来の務めを果たそうとすると、どうしてもお父っつぁんと争うことになるんだ。辛抱してほしい。おたま、実家へは帰らないでくれるね。清次郎、清次郎。おう。おう、どうした。三丁目のお助け小屋でおばあさんが急病だ。かなり悪いらしいから小石川の養生所を運ぶ。手続き頼む。よし、わかった。お前さん。急病人なんだ、急がねば。お前さん。お父さん、どうしたの。どうしたんだ一体。新さん、清次郎さんがね、助太夫さんとやっちまったんだって。お玉さんずっと泣いてるわ。お気の毒に。気にしない、気にしない。すべて世のため、人のため。辛抱せにゃ。おだめりよ、笑い事じゃないんだよ。付き合って一緒になったご亭主がこともあろうにお父さんと、どうしてこう世の中うまくいかないんだろうね。それにね、新さん、お玉さんのお腹には赤ちゃんが。そうか。で、清次郎さんはそのこと。あのおばあさん、手当てが早かったんで助かるそうだ。間に合ってよかったな。
どうしたんだ、元気がないな。お玉さんのことか。うん、悩んでるんだ。あんな姿見てるといっそ入れ札なんかって思うことがある。わかるよ、辛い気持ち。しかし、ああ、俺たちには辛抱してくれとしか言えねえが。そのうちきっと分かってくれるよ、お玉さんも。な、さあさあ。さあさあ、急いでくださいよ。ね、順番よく済まないと荷が崩れるからね。はい。徳田様、実家へ帰るそうだが、どうしても帰らねばならんのか。清次郎さんも悩んでる。辛抱してやってもらえないか。お玉さんには辛いことかもしれんが、清次郎さんのやってることは間違っちゃいない。あんたが清次郎さんの気持ちを分かってやらねば、清次郎さんどうなるんだ。どなただい。失礼だが、余計な差し出打ちはしないでくださらんか。お玉はもう里に帰ることに決めたんですから。それはあなたが無理に決めたことでしょう。お玉さん、あんたの本心はどうなんだ。放っておいていただきましょう。亭主に不都合があるから里に帰る、何がいかんのです。あなたには関わりのないことですよ。なんだか俺が清次郎とお供を苦しめているようで。忠相、嫌になってきたぞ。それはいささかご短慮でございますぞ。なぜだ。これしきのことで壊れるようでは、まことの夫婦とは申せません。清次郎もお玉も若うございます。苦しみ悩み動揺するのが若さ、そしてまたお互い支え合うのも若さ。支え合う。あ、なるほど。俺には支えてくれる者がたくさんおる。辰五郎とめぐみ、加納の爺、それに忠相。よし、俺が清次郎とお玉の支えになってやろう。じゃあ参りますかね。さあさあさあ。お玉、行くぞ。おかみさん、あの、これお恥ずかしいんですけど、名主さんに。おばあちゃん、名主さんに小石川養生所へ担ぎ込んでいただいたおかげで命が助かりました。ありがとうございます。ありがとうございました。おかみさん、名主さんにこれ。今のままじゃ俺たち貧乏な若者は幸せをつかめねえんですよ。それに嫁さんもらおうにも今の手間賃じゃ食わしていけねえしね。俺たちが人並みに暮らせる世の中にするには、名主さんのような若い人に頑張ってもらわなくちゃね。お願いしますよ、頑張ってくださいね。その日の暮らしにも困っているな。自分たちにも食べる分を切り詰めてまで持ってきてくれたのに。清次郎さん、何か俺にできることはないかと思ってやってきたのだが、どうやらその必要はなさそうだな。お主たちにはこんな力強い味方がついているんだからな。お前さん、堪忍して。私、間違ってました。お父っつぁん、自分のことばっかり考えて。お玉、清次郎さん、
世間にはお主を必要としている人々がたくさんいる。自分では何もできないが、清次郎さんなら自分に代わって何かやってくれるに違いない。そう思ってお主にささやかな夢をかけている人たちがな。お前さん、入れ札に出てこの人たちの気持ちを裏切ることはできないわ。徳田様、たった今まで私は迷っていました。歌まで歌れるくらいなら入れ札なんかやめてしまいたい。そんな気持ちはどうしても捨てきれず、でも目が覚めました。やります。頑張ってくれよ。貧しい人たちのために、それから生まれてくる子供のためにもな。子供、そうか、そうだったのか。徳田様、ますます勇気が湧いてきました。生まれてくる子供に親父は育児がなかったなんて思われたくありませんからね。め組の衆だね。何の真似だい。へえ、本当なら清次郎さんがご挨拶に来るところなんですが、あしらが名代で。入れ札にはぜひ一つよろしく。よろしく。わかりました。いってらっしゃいし。神様、そのお荷物あちらが。そうかい、すまないね。いいんですよ、その代わり。入れ札かい。ぜひ清次郎さんにお願いしますね。名主様、清次郎さんですよ。わかりましたよ。どちら。三河町、荒井市町、小伝馬町、鍋町。そんなに向こうに着くのか。めぐみやお救い小屋の連中が目の色変えて応援してますからね。どうやら体勢は清次郎に傾きつつあるようです。そんなバカな。まあ、岩谷様も大層ご心配で、思い切った手を打った方がいいのではないかと。このわしが清次郎ごときに負けるはずがない。俺から離れるな。上様に連絡を。はい。お前さん、無事だったのね。狙われたって聞いた私。徳田様のおかげで助かったよ。よかった。またこんなことがあるといかん。しばらくの間ここでかくまってもらうといい。お玉さん、安心して。指一本刺させないってうちの若い衆もみんな張り切ってるから。お願いします、お願いします。それにしてもさっきの浪人何者でしょう。うん、かなりの使い手と見たが、あるいは庄兵衛さんを殺したのも辻斬りじゃなかったのかもしれんな。入れ札が絡んでるってのか。まさか助太夫さんも一枚噛んでるんじゃないだろうね。あのまさかそんなはずないよね。親の言いつけに背いておいて今さら何の用だ。聞きたいことがあります。お父っつぁんは人殺しをしてまで肝煎りになりたいんですか。人殺し、何のことだ。とぼけないでください。庄兵衛さん親子を殺し、うちの人の命まで狙うなんて。清次郎、知らん。わしは知らんぞ。人でなし。
お玉、待ちなさい。いかにも清次郎を狙わしたのはこのわしよ。では庄兵衛さんも。庄兵衛は若い者の肩を持って、お主が肝入りになるのに反対だった。すべてお主のためを思ってしたことだ。岩谷様、これで足りましょうか。うん、消し損なえば金という手がある。一人百両、十人を抑えれば勝てる。何としても勝たせるからの。ではただいまより一番組肝入りの入れ札を行います。始めてください。札を開きます。入れ札の結果を発表します。助太夫さん7、清次郎さん8。おお、やったぞ。これにて一番組肝入りは清次郎さんと決まりました。清次郎さん、おめでとう。すべてめ組の皆さん、いや徳田様のおかげです。ありがとうございます。いやいや、清次郎さんの支えになったのはたくさんの貧しい人々。俺は何もしちゃいないさ。さあさあ、お祝いに一杯ね、上がってちょうだい。あれ、そうそうそう、汚い手を使う奴らだ。果たしてこのままで済ませるだろうか。岩谷様、いろいろお力添えをいただきながら申し訳ありませんでした。負けるとは思わなかったのですが、ご時世が変わったのでしょうか。残念ながら負けは負けでございます。助太夫、そうはいかんのだ。しかし肝入りには清次郎と。任命式が済まねば肝入りとは言えん。それまでに清次郎を消す。岩谷様、お前はどうでも肝入りにならねばならんのだ。御用立てした千両の金の埋め合わせもしていただかなければなりませんし、ここまで来て金のなる木を枯らす手もありませんしね。金のなる木、助太夫さんに一番組を抑えていただいたら、支配地の道路や橋の工事は思いのまま。じゃんじゃん申請してお奉行様がそれを許可、この私が請け負って工事費の水増しをすれば、いくらでも金は儲けられますしね。岩谷様、すべてはこの私のためとおっしゃりながら、実は金儲けが目当て。助太夫、ここまで来たら引けんぞ。毒を食らわば皿までと申すではないか。すぐに犬神を呼べ。
どうしてここへ？普請奉行岩谷様が清次郎さんの命を狙っています。犬神さんですね。やめてくれ、頼む。待て、どうだ。はい。徳田様、お父さんも根はいい人だったんですね。聞いたよ。岩谷に踊らされていただけなんだな。命がけで私たちをかばってくれたんです。そうとも知らず逆らうような真似ばかりして。清次郎、お玉、いいんだよ。それでわしがバカだったのだから。いつか言っていたな、八名主は町人を押さえつけるものではないと。その通りだ。町名主本来の役目を忘れて権力欲に目がくらんだ。わしがいけなかった。清次郎、いつまでもその気持ちを忘れないようにな。お父っつぁん、やっぱり肝入りにはお父っつぁんが。あれや、これからは若い者の時代だ。徳田様、どうかこの清次郎の後ろ盾に、お頼みを申します。お玉を、玉を造成しろ。お父っつぁん。お玉、体に気をつけて、やいこうな。この顔を見る。お父っつぁん、お父っつぁん。諦めん。わしは諦めんぞ。檻を見て清次郎を消し、喜三郎を肝煎りに押し上げる。新しい金のなる木を育てるのだ。そうはいかんぞ。貴様、何者だ。天下の風来坊、徳田新之助だ。何？上様。岩谷帯刀助太夫の忌まわぬ際にすべて聞いたぞ。政道と町方庶民の接点に立つ助太夫を欺き、私腹を肥やさんのために浪した汚い策の数々。貴様のような奴がいてはせっかくの政道の改革も無になる。俺は断じて捨ておけん。成敗いたす。離れ、切れて。俺の命は天下の命、三つ葉葵の風が吹くってな。
俺たちの本当の気持ちの分かる肝煎りさんが生まれたんだもん。頑張ってくださいよ、清次郎さん。少しでも暮らしやすい世の中を作るよ。お父っつぁんと二人分一生懸命働きます。 入ってさ、一緒に持ちの胴上げしようじゃないか。ありがとう。じい、この江戸にも若い力が育ち始めてきている。先が楽しみだな。はい、したが若い肝煎りで民生がうまく参りますかな。なんだか頼りないようで。 決して泣いたりはしないさ。負けてたまるか。ぐっと睨むこの目に血が滲る。 吉宗評判記暴れん坊将軍。次回は将軍様、私もう辛抱できなくて目安箱に訴えることに決めました。将軍様、あなたって人は本当におバカさんですね。いくら亡き将軍様のお位牌を守るためとはいえ、浦和戒名をあんなところへ閉じ込めるなんてひどすぎます。もっと人間扱いしてください。もうこんな生き地獄はごめんです。すぐに手を打ってください。 桜田御用屋敷内、こう。そなたは何も見なかったことにするのだ。さもないと恋しい男がどうなってもよいのか。次回、酒奪捨山の恋、どうぞご期待ください。